宙人が来たと思いましたよ。宇宙人。この町の高級ホテル、砂漠の近くにあるとは思えない緑あふれるその庭で、世界に誇る2人の監督の夢の対談が実現しました。まずはお互いの作品に一言。僕庵野の一番の最大の取り柄はね、正直に作ることだと思うんだよね。はあエヴァンゲリオンみたいな正直な映画を作ってね、何もないこと、何もないことを証明してしまったっていうね。もののけ姫なんか見た時の感想はどんなもんだっけ。それは本人の前で言わないですよ。当たり前だよ、なことね。俺は言わないもん。仕事してると、なんですかね、不幸な自分を忘れることができる、なあ仕事したいんですけどね。アニメもなんか切羽詰まった時が一番楽しいですもんね。楽しくね、俺は切羽詰まった時。いや俺楽しいですよあれ。間に合うかどうかギリギリなった時が一番なんかこうやってる感じがしますね。そういうやってる感じは俺はもういらない。さて本音がポツポツ出始めた頃、宮崎監督からこんな言葉が飛び出しました。俺はっきりしてる、作れるならもう具体的に自分の友達である、友達 の, あの子供たち の, あの具体的に顔が浮かぶ人間たちに作りたい。その連中が本当に喜ぶかどうかって勝負したいと思ってた。おじさんを舐めるなって感じで、舐めちゃいないだろうけどね、その子たちに作ってないなと思ったから。今まで考えたら全くそこの部分が自分の中に空っぽだってことに気がついたから、だからそれをいろんな材料をかき集めて勉強してってねえかったけどね、作ってみる。もっと勉強して子供たちの喜ぶ映画を作る、これぞまさしく宮崎監督の引退宣言の撤回ではありませんか。分かった、もういい、上がってきて、はい、やって。下がもうずれたりなんかするけど、まあそれは改善として、まあ何回かやれば声の質とかそういうのはいけるいいんですか。うん、食べます。ああ、まあ皆さんに言われちゃうことでこれはショッキングなニュースだね。ショッキングですね。これもショッキングですでもね、やっぱりただもんじゃないんだよ堀越郎ってね。まあキスシーンもあるけど、いや、まあそこセリフやねえし、セリフないし、ええ、僕がやるわけじゃないし声に何考えてるか分かんないとこがあるからいいよ。それは褒めてるんですかね。つかめないですよね。もうちょっと嫌になっちゃったんですよ、いろいろ。役者さんですか。うん、役者さんがその声優じゃないんだけど、なんかね、みんな同じような感じで喋ってるんだよね、うん、相手の心を思いばかってばかり言ってね、分かってるふりをして、それで感じを出して感じが出てる僕っていうね。あんなで行こう。はいはい、ちょっとこんなことになった人生一瞬、21世紀だね若かったですよね、今考えれば。今でもその時はよく覚えてます。椅子に座っててあぐらかいてて、こう回転してこうくるっと回ってこっち見て、なんかいつから来れるのかっていうのが一番最初だったんです。いつから来れるの。いや今まだあの大阪の方にいるんで、まっすぐというわけには、なんか明日からじゃないのかっていう感じです。覚えてるよ。どういう感じでした。宇宙人が来た。宇宙人、うん、本当にこんなやついる、こんなやつこの世にいるんだと思う。23の時ですよ。いや宇宙人が来たと思いましたよ、宇宙人、うん、それで友人から借りたあの背広の上下を着て、それで裸足の足にビーチサンダルを履いてやってきました。で見た瞬間に、あ、こいつ面白いと思ったから、あのやれって言ったの。核爆発みたいなことが起こすんですよね、なんか光線を発射して巨神兵っていうのが。その資料に
核爆発ばっかり集めたビデオを持ってきてずっと見てて、あいつ頭おかしいって採用に住み着いて、だからあいつ一日何時間仕事したんだろう。来ると机の下から裸足の足が出てるんですよ。汚い足で原人の足って呼んでたんです。ひび割れが走ってるぐらいでわわわで、風呂大嫌いなんですよね。そういう男です。あとは一緒に仕事をやらないことが大事なんですよ。喧嘩になるの決まってるんだから、自分の方がいいと思うんだから絶対両方とも。たまに会って、まだエヴァンゲリオン終わってないの、いい加減に早く終わらせないよとか、そういうことはありましたけど、それだけです。あんのはいつもあんのですよ。で、あんのはあんのであればいいんですよ。だからとにかく頑張れって言うわけですよ。俺はだいぶくたびれてきたけど、お前はまた頑張んなきゃいけないと。